ましたよ。始まりました。お久しぶりです、はい、そうですね、アンナちゃん、どうですか、あのこのラジオの反響は。反響はですね、うん、あのライブ後とかにファンの人と直接お話しする機会があるんですけれども、はい、うん、その時によくラジオ聞いたよって言ってもらえて、うん、意外と面白かったよって、ま、意外とって意外とってあのよくわかんないけど、自分的に意外とかどうかわかんないけど、連鎖的に俺も意外となってる。違うんですよ、はい、意外とって言って、意外とじゃない、面白かったって言ってもらえます。意外とって言って片方は言ってないからね、今の感じでね。ファンの人は意外ととは言わずに普通に、あんなじゃない意外とって思ってるよね。そう、よかった。どんな人だ本当に。あのお世辞とか言わないファンの人が、うん、なんか思わず吹いてしまったみたいな。どこのタイミングなんだろうね。確かに、どこなんですかね。いや、聞いときなさいよそこ僕に教えてよじゃあ今度吹いたポイントを聞いてみたいと思います、はい、教えてあげてください、はい、あと、アンナちゃん、はい、最近何し、なんか変わったことしたこととかありますか。最近はですね、あのアリス・ジューバンと妹ユニットのスチームガールズがコラボして、はい、うん、仮面女子というユニットでも活動してるんですけど、うん、そのユニットの新曲が久しぶりに出たんですよ。あ、すごいじゃん、おめでとうございます。ありがとうございます。その新曲のプロモーションビデオの撮影を、うん、ほんとつい最近撮影終えたんですけど、うんうん、その曲に入り込みすぎて、入り込みすぎて、アンナちゃんが生まれて初めて、うん、そうなんです、入り込みすぎて、うん、瞬きするの忘れてて。瞬きするの忘れたの。はい、本当に多分そうなんですよ、うん、目からコンタクトが落ちたんです。いや、ありえないでしょ本当だ。なんかよくドラマとかアニメで、うん、コンタクトないないっていうなんか場面あるじゃないですか。ありますね。そうだって思ったんですよ、うんうん、本当にあったんですよ。お、すごいですね。今ね、ドラマとかアニメって言いますけど、ドラマでも見たことないですか。ないですよね。アニメは確かにありますよ。あるんですよ。そうなの。痛くないの、それ。ドライアイとかなったりするでしょ、だって。いや、とりあえずいきなり視界が、あれ見えないと思ったらどんだけ集中してんの。本当にびっくりしました。そうなの、それすごいね。アンナちゃんってそんなタイプだったっけ。いや、意外となんか入り込んじゃったんですよ、うん、なんでそれ入り込む感じの TV 撮影だったの。はい、もうかっこいい、もう今までにないアリス・ジューバンとスチームガールズのかっこいい感じでした、うんうん、すごいね、今あのラジオね、お聞きの方わからないと思いますけど、はい、アンナちゃんは今手をぐるぐるぐると回して多分コラボしてたっていうのを表したと思います。そうなんですよ、ちゃんとね、うん、はい、それではラジオまだまだこれから楽しんでいってください。そうですよ、始まったばっかりですからねメンズファッションプラスでリア充に変身。もう遅いな、お兄ちゃんまだかな。妹よ、お待たせ。おしゃれしてたら時間かかっちゃった。あは、それのどこがおしゃれなの。インナーとアウターが合ってないじゃん。かっこいいアウターを持ってないからおしゃれしても台無しなんだよ。わ、私が選んであげるから、とりあえずお家帰ろう。一緒に歩きたくない。帰宅。さ、選ぼうか。アウターって結構種類があるからね。コート、フォーマルもカジュアルもいけるアイテム、長さもいろいろ。ブルゾン、さまざまなデザインがあるからタイプによって選べる。生地もさまざま。テーラードジャケット、カッチリスタイルの時にはもってこいなアイテム。ダウン、防寒性二重丸、カジュアルより。インナーボトムスを選ばない優秀なアイテム。テーラードジャケットは女子受け抜群。アウターを時と場所によって着こなせたらかっこいいな。まずお兄ちゃんに必要なのはジャケットだね。季節を問わずいつでも着れるし、おしゃれ初心者にはぴったりだから。うん、ありがとう。かっちりしすぎないように、綿素材のジャケットとブルゾンは無難アイテムに決まりだね。綿でカジュアルに。メンズファッションプラスで、あなたも脱オタクファッション。クロちゃんと立花アンナの時間のジャンキー。この番組はモテ服でリア充を目指そうがテーマの男性服の通販サイト、メンズファッションプラスの提供でお送りします。こやつ何者。はい、こ
このコーナーはゲストさんが一体全体何者なのかしろちゃんと一緒にインタビュアーになって質問攻めちゃいます。色違い真逆、全く逆。ちょっと待ってちょっと、はい、ここにかかるかと思ったわ。なんで黙ってるだけならまだしも。はい、しろちゃんさんありがとうございます。いや、くろちゃんですということで早速登場してもらいましょう、はい、今回のゲストは、うん、オスから鈴村愛理ちゃんでーす。イエーイ、イエーイ。どうぞ自己紹介お願いします。はい、こんにちは。身長146センチ、ミツバチ担当の鈴村愛理です。よろしくお願いします。イエーイ、よろしくお願いします。愛理ちゃん、はい、よろしくお願いします。緊張してる。めっちゃ緊張してます。え、緊張してんの？はい。え、なんでやっぱ怖いの？センターは愛理ちゃん怖くないんですけど、うん、このラジオっていうの初めてで。あ、初めてなの？はい。え、ちなみに接点とかあんの？アンナちゃん。あります。毎日一応会ってますよ。いや、それは、はい、それはね、パーモスやってますからね。でもいろいろとね、絡んだりするよね、うん、はい。いや、なんかあの、なんか聞いた俺がギクシャクしちゃう感じね。いやいや、まあ、でもちょっとわかんない、いろいろちょっと教えてもらっていいですか？はい、聞いてもらって。それでは早速、インタビュー開始です。お願いします。自分を一言で言うと何ですか？はい、うん、よくコールとかでされるチビ萌え、うん、ですかね。やっぱ身長小さいから、うんうん、チビって入るんですけど、うん、チビ萌えって言うの？それを。はい、わかんないですけど、チビ萌えって言われてます、うん、で、コールとかでも入るの？そうなんです、いつも、うん、あの愛理ちゃんが自己紹介するとファンの人が、うん、チビ萌えラブリーって誰か一人が言ったら、うん、他のファンみんなで、うん、アイリーっていう。ああ、そういうコールになってんだ。はい、はい、あ、すごいね、それは初めて聞いた、そんなあるんだ。はい。え、言われて本人はどうなの？まあなんか、すごい嬉しいです。あのチビっていうのは、うん、まあ置いといて、うん、ラブリーって入ってるんですよ、うん、萌えとか、うん、アニメとか大好きだから萌えって言葉もすごい好きで、でラブリーって言われたことなくて、うん、今までないの？はい、なんか面白いやつみたいな感じだったんですよ今まで。で、種類が全然系統違うじゃない面白い系っぽい。やっぱそうなんですよ。みんな面白い系でなんか可愛いってイメージ全くなくって、うん、だけどやっぱ小さいことによってきっとラブリーが入ったんだなと、うん、おー、しめしめと、はい、どうなんだ今後ね。ならね、自分ラブリーって今言われてるけど、はい、実際中身バレてくるとラブリーとか言ってもらえなくなるんじゃない？これでも割り返しバレてそう。もう、あ、そうなの？どうしよう、どうしよう。でもファンの人が勝手に考えてくれるんだよねそうです大丈夫、今全然ラブリーじゃなかったけど、うん、そうそう急にゴホゴホ言うちょっと喉が、うん、あれなんで、ね、今あれなんだよ、はい、やばいぞこれ。アンナちゃんも結構あれ的な感じのこと結構言うしさ。何ですか？いや、何ですか、聞こえてなかったの？おかしいでラブリーな声でじゃあね、うん、残りのラジオも進めていきたいと思いますはい。アイドル、芸能を始めたきっかけを教えてください。はい、あの小さい時、あの3歳の頃にクラシックバレエを習ってて、うん、でその後先生が変わって、うん、ヒップホップになったんですよ。全然変わったね、はい、だいぶ変わった。いきなりヒップホップをやらされて、うん、でもダンス、まあ、得意だったんで、うん、あのそのままずっと続けて、うん、でその後ジャズダンスも習い始めて、でもずっとダンスやってて、で、あの知り合いに歌の先生みたいな人がいて、うん、そのダンスの先生の、で一緒に歌も習えて、うん、で歌とダンスがあの割かしも得意になって、で、あのやっぱり歌とダンス活かせるのはアイドルかなって思って、アイドルの動画とか見て、うん、自分もアイドルやりたいって思って、このアリスプロジェクトを受けてアイドルになれました。おお今日結構なんか流されてるよね、まあうん、自分の意思じゃなくて、うん、大人たちがね。そうそう、いやいやいや、なんかだって先生がなんかそんなもできるようになってみたいな、よくわかんない感じの自分の意思でだってずっとダンス続けたいじゃなかったもんね、今もね。そうだよ。いや、そうなのさ。でも一番最初は3歳の頃になぜかよく覚えてないんですけど、うんうん、バレエをやりたいって自分から言ったみたいで。言ったの？はい、親に言ってやり始めてって感じで、あのどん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 ダンスやっぱ上手いんで、さっきからね、なんかどういうキャラだったのか、ね、
あの、アンナちゃんドヤ顔するんだけど、ね、ドヤ顔しますよね、うん、ちょっとこれ写真撮ってアップしたい。いや、やめてください。ラブリーじゃないからね、全然ね。ラブリーじゃない。そうなんです、そういうきっかけなんだね。でもいろいろやっぱりきっかけがあるわけですね、はい、じゃあ自信満々な愛理ちゃんをもっともっと掘り下げていきたいと思います。もし自分がアイドル、芸能をしていなかったら何をしていると思いますか？芸能活動以外にあんまり夢とか考えたことなくって、うん、頭が良かったり運動神経が良かったりするわけではないので、うん、あ、ないんだ、逆説なんだ、はい、逆説なんだね。あれね、走ったりするのも苦手だし。あ、そうなの？ダンス上手いのに。矛盾してる。ダンスってスポーツですか？ダンス、スポーツですよね。スポーツって動くことだからね。おかしいな。でも、陸上とかもできないし、あと勉強もできないので。また勉強出てきたね。だから、やっぱり、芸能活動しか考えてなくて、うん、もう多分、何もアイドルとかやってなかったら、うん、毎日アニメ見たり、コスプレのイベントに行ったりして過ごしてたと思います、うん、コスプレのイベント、うん、初めて聞いた。あ、本当ですか、うん、なんかコスプレイヤーみたいなことをずっとしてたんですよ、中学校。なんだっけ、コミケ。はい、コミケ行ってました、冬も夏も。そうなの。はい、行ってたんだ、すごいね。行ってました。何をするんですか？いや、でも、どんなね、格好するのね。うん、窓マギとか、はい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 、ラキスタとか。あ、なんか結構ベタな感じのアニメで、はい、ベタな感じのとこ行くんですね。はい、あ、クレヨンしんちゃんやったことあります。え、誰役？しんちゃんです、もちろん。え、どういう赤い T シャツ着て、はい、黄色いズボンに、眉毛の太いの。え、つけんの？描いたんです。描いたの？全然ラブリーじゃないじゃん、ちょっと。ちょっとラブリーですよ。ちょっとなら、しんちゃんのね、コスプレしたことがあるってことで、うんうん、しんちゃんのモノマネやってもらったら。あ、いい？あ、うん、はい。はい。じゃあいきます。3、2、1、9。ふふい、俺、しんのすけだぞあれすごい似てませんすごいですね。アンナちゃんがね、完全に滑ったっていう意味でパッパッやりましたね。そんなですよ。よく、アリスプロジェクトでも、うん、しんちゃんの真似する子多いんですけど、はい、あ、多いんですか？よく社長に、お前二度とやるなよって怒られてるのを見ます。言われたことない？まだまだないです。え、なちな、ちなみに、はい、しんちゃんをラブリーバージョンで言うとどんな感じなの？え、しんちゃんラブリーバージョン、はい、せっかくだからね、愛理ちゃんのキャラクター入れてみたらね。そうですね。いや、それではいきますよ。3、2、1、9。ほほほほーい、俺身長146センチ、ミツバチ担当の鈴村愛理です。よろしく。どうぞ、あなちゃん。いや、大人がなかったら放送事故だから。けど、なんかどうだった？俺はね、うん、意外とあれできちんと自分のキャラクターの設定できたから、うん、ちょっとどっかでやったタイミングだったらやってみたらいいのになでもあれですよね、恥がない感じがいいですよね。そうそう、恥知らずな感じ。いや、恥知らずな感じが。あんなさん失礼だね、今。違いますよ、うん、でもしんちゃんはもう憧れの存在で。あ、そうなんだ。タイプだし。タイプなの？え、その写真ないの？しんちゃんの格好をしてる。もう消し去りました、恥ずかしくて。どっちだよ。あなた驚きすぎて物落としたやつ。大丈夫ですか？放送事故ですか？うん、放送事故ではないです。これまたなんか企画があったらちょっとね、そういうの教えてもらってね、やってもらいましょうよ、ね、教えてください。はい、アリスプロジェクトの衣装の中で何が一番好きですか？理由もお願いします。はい、どれも可愛いんですけど、うん、やっぱり一番可愛いなって思うのは、うん、チェリーブロッサムさんの、私たちだ、はい、ピンクのフラミンゴ衣装。あ、すっごい可愛くないですか？嬉しい、私も一番好きですよね、うん、あれ、理由は、うん、今のチェリーブロさんよりもアイリーが一番似合うと思うんですよ。さっきからぶっこんできますよね。ちょっと、いや、けどそれ自己主張すごいね。そうですね、うん、ちょっとピンクの衣装、はい、やっちゃうかって。はい、でもアイリーちゃんちっちゃいから着れないかな、ちょっと。すごい、センター意地悪よね。意地悪です。意地悪じゃない。すごい似合うんですよ、絶対アイリーは。絶対なんだ、はい、すごいね。個性がぶつかり合って大喧嘩しかしない。
よく想像してるんですよ、自分が着てるの。でも似合いそう、本当に。はい、悔しいけど。え似合ってます。うわー、またなかなか女子の先輩後輩感出さないと。いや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 、うん、今度ね、ならそういう楽曲っていうか、その衣装チェンジとかすることあるでしょ。そうです、衣装チェンジしようか、うん、チェリブロと。してください。じゃあ社長に許可取っておいて、うん、あ、いいですか。うん、わかりました。なんで飲み込んだ。飲み込んだ。飲み込んでくれた。だって着たいんだもんね。はい、すごく着たいです。愛理ちゃんに任せたいと思います。はい。プライベートでは何をしている時が幸せですか。はい、プライベートの時は、まあ、ほとんどアニメを見てるんですけど。アニメ好きよね。好きですね。ずっと録画してるアニメを何回も何回も同じのを見るんですけど、うん、そのアニメを見てるのも、まあ、幸せなんですけど、うん、それにプラス、うん、カップラーメンを食べながらアニメを見るのが一番最高に幸せです。さっきから全然ラブリーじゃないんですけどね。ラブリーです。見た目がラブリーなんで。見た目がラブリーだ。そっちか。見た目じゃなくて身長だけです、今状態。そう、はい、そうだよ。それは好きです。意外だね。カップラーメンが好きなの。はい、1日1個は絶対食べます。本当に今。はい。そんな細いのにね。いやいや、でもカップラーメンないと生きていけないです。カップラーメン、じゃあアニメはなくなっても大丈夫なんですか。アニメはないと生きていけない。いや、どっちもだよ。欲張り。両方ないと。ちなみにそのカップラーメンって何味が自分がおすすめとかありますか。塩です。塩なの。はい。なんか結構塩ってなんか本当に味が通な人じゃないと分かんないみたいな感じだけど。そうですか。カレー通なんですかね。カレーっぽい。カレーっぽい。でもカレーはカレーっぽいスープだけ好きです。そうです。カレーが好きなだけじゃん別に。あの衣装がミツバチだから、うんうん、カレーが似合うんじゃないかな。どんな理由ですか。いや、あなたの理由もぐちゃぐちゃだけど仕方ないかなと思っちゃうね、この辺は。なんてねえ、ラブリー詐欺だ、ラブリー詐欺。ラブリーなんで大丈夫ですよ。じゃあもっと掘り下げて、ラブリーじゃないアイリーを見つけたいと思います。見つかってますよ。デートをするならどこに行きたいですか。うん、はい、デートはやっぱ妄想だといつも、うん、あのアニメの聖地巡りをしてるんです。聖地巡り。はい、あのアニメとかって聖地があるじゃないですか。聖地って何ですか。その場所に行けば、うん、あの原型になった場所とか。はい、それです。ああ、実写版ってこと。はい、なんかモデルになった学校とか。そういうことね。あんなし今日ボケボケなの。いつもでもボケボケですよね。ボケボケですよ。また。ラブリー攻撃だ。ラブリー攻撃怖いよ。ちなみに、はい、聖地ってどこ行ったことあるの。あの秩父に行ったことがあります。秩父は何のやつのアニメの。あの花、あの日見た花のなんちゃらのみたいな。なんちゃら。ええ、そこ覚えてる。名前を僕たちはまだ知らない的なやつの聖地巡りで1回だけなんですけど、秩父に行って、うん、すごいねけど。秩父行って何したの。聖地を巡ってきました。本当に巡ったけど。写真を撮ったり、あとそこで食べれるような蒸しパンとかも食べたんですけど。え、どういうこと。あの急になんか本当にゲテモノラブリーそれ。ちょっとあの蒸しパンがアニメに出てきて。蒸しパンって虫、うん、違います。蒸したパン。蒸したパンか。あ、蒸したパン。びっくりした。いや、それはね、ごめんなさい、あのみんな勘違いしたよ完全に。え、いや、よくなんか虫キャンディーとかあったりするじゃんか、虫が入ってるから。いや、その感覚で言ってんのかなと思ったら、蒸したパンです。いや、うん、タオをつけないとね。うん、やばいなこれ。そうか。でもあの聖地巡りもしたいんですけど、うん、一番したいのが、うん、ブドウ狩りなんです。なんじゃそれ。待って、これデートでしたいことだよ。はい、でも今まで生きてきて一回もブドウ狩り行ったことなくて、うん、ブドウ狩りに行ってみたいです。ブドウって木から取るの。それもわかんないんですよ。下に生えてるのかも上に生えてるのかも分かんない。あの本当ごめんなさい、あの今ってね、あの携帯とかでね調べてもできるんで。調べてきてもらえません。そんな行きたいなら、あれだよ、シリで調べられるよ、 iPhone、うん、ブドウ狩り、うん、生え方とかやったら多分生え方、ね、生え方、なるほど、刈り方、なんて言うんだろう。違う違う、別にあのブドウ狩りって、ね、うん、ごめん、上になってるのを取るんじゃない。ああ、うん、だそうです。届きますかね。うん、だって届くよ。うん、あの下にゴロンと落ちてたら絶対踏み潰すでしょ、あんなの。確かに。じゃあ、ま、この話がこんな長くなると思わなかった。ブドウは上にあります。いや、何の話だよ。
べてみたい冷凍食事は何ですか？はい、それもちろんぶどうです。ぶどうか、うん、でもデート食べるじゃん。種出てきたらどうするよ。種は出しますよ、目の前で。あ、そう言われればそこまで考えてなくて。考えなかった。なんだ本当に。どうしましょう、飲み込みますかね。女の子がぶどう狩りしに行って、うんうん、ぶどう食べて種飲み込んでたらどう思います？俺デートでぶどう狩り行ったことないし。え、しかもあの愛ちゃん、あのぶどうの種出すのね、あのあなたに言われたから、うん、出すの見られるの分かんないからどうしようって飲み込むって、あの相手の男性がぶどうの種出してんのに自分だけ飲み込んでたら、あれどうなってんのって思うよ。確かに、うん、でも2人で出し合うのも嫌だね。なんか出し合うのも嫌だね。別にそのいや、あの1つ2つって数えながら出すわけじゃないで、だったらあのぶどう狩りでデートやめてもらえません？そうだ、やめようか。それは困ります。ない、知らんじゃん。だからどうなってるかも知らなかったじゃん。うん、じゃああの、うん、種なし巨峰を取りに行きます。あ、あるよね、このように、うん、あるんですか？このようにって、多分このように、なんだこのようにってこと。ボギャブラリーめちゃくちゃだよ、本当に。そうなんですよ。いや、そう納得なんだよ。はい、じゃあ種なしを食べるってことで OK ですか？ OK です。はい、まとめていただいてありがとうございます。いまとまらないもんやったもん。はい、ぶどう狩りでした。男性のグッドスクール仕草を教えてください。はい、と、うん、メガネが大好きなんですよ。へぇ、あ、メガネ萌え。はい、メガネをしてればもう全員イケメンなんですけど。何それ。そんな言ったらファンの人全員メガネしてくるよ。そうだよ、いいね。でも何回も言ってるんですけど、誰一人、確かに見たことない、メガネをかけてる人いない。え、あ、いる。あ、いた、一人だけいます。あ、そんな一人だけいったら元からメガネ。あ、元からか。うん、わざわざメガネをかけてくれる人いない。もともとね、あ、来た時いつも、うん、分かった、ごめんね。びっくりした、もう埋め込んであるのかと思うぐらいの感じ。言ってることが間違えちゃった。面白い。で、好きな、その仕草、ずっと来る仕草は、メガネを、こう、ずれたメガネを直す時、はい、へぇー、学校の先生とかいそう、いますかね。え、あのよくお笑い芸人の人とか叩かれてメガネつけてるとぐちゃってなって、それを直す時がいいってこと？違いますよ。違いますよ。自然にずれちゃったメガネをクッと直す時で、それが1番なんですけど、2番は、2番もあるの？メガネをかける時が燃えます。なんでメガネなの？え、メガネをかけることによって素敵になるんですよ。あ、あ、だからちょっと賢く見えるってことよね。はい。あ、賢い人好きなの？愛理ちゃんがあんまり頭良くないから、はい、ちょっとそういうわけじゃないんですけど、天才の人が好きです。白衣とか着てるメガネの人。白衣着てるメガネ。だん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 なんかもう、あの、だいたい系統が分かってきたんだよ。分かんないよ。アニメ好きだね、本当に。はい、そういうアニメに言いそうなこと。アニメで結構そういうの燃えるキャラクターでいるもん。へー、じゃあ愛理ちゃんのファンの方は、メガネに白衣お願いします。それで来んの？好きな男性に言われたい言葉は何ですか？何でも、もう照れてますけど、もうこれは絶対みんなグッとくる言葉なんですよ。何、教えて、教えて。あの、じゃあちょっとなりきって言いますね。お願いします。メガネをしてないバージョンの俺はお前にしか見せないんだからな。キャーやばい。え、ちょっと、あなた、すごい素晴らしいですね、愛理ちゃん。え、素晴らしいですよね、これ、本当に。すごい、今のなりきり具合をね、本当映像で見せてあげたかった。うん、まあ多分これ、パームスで何か使ったらやらせてあげてくださいよ。そうですね、パームスでね。はい、ぜひ。え、どういう意味？メガネをかけてないお前は俺にしか見せない？違いますよ。あれ？かけてないバージョンの俺はお前にしか見せないんだからな。うん、違いますよね、結構一緒ですよね、割り返し。バージョンが入ってない。バージョン大事なんだ。はい。言葉でバージョン好きなんだね。カタカナっていうか、なんかそういうの好きだね。なんかラブリー的なもん好きだね。横文字系女子なんで。そうです、横文字系女子。てか、メガネをしてないバージョンの俺はお前にしか見せないんだからなってことは、メガネしてないバージョンが好きだってこと？違うの？違いますよ、レアなあのメガネ男子の裏の顔です。うん、ああ、撮った状態は外ではメガネをそれってずっと外さないってことね。はい。もう体の一部なの、その人。そうですよ、メガネは体の一部です。いや、それをこの人求められたら外で撮っちゃいけないと思って大変なことなの。え、いや、じゃあさ、その今のセリフはなんかアニメのセリフとかじゃなくて、自分で妄想の中から生まれた言葉。はい。
そうなんだ、はい、ごちそうさまでーす、はい、デートで彼氏にどんなファッションを着てほしいですか？はい、何笑ってるんですか、まだ言ってないのに。面白くなってきちゃって。もちろんメガネは必要なんですけど、うん、あんまり色のない服が好きで、うん、でも青ならいいんですけど。青？はい、うん、青はなんか男の人っぽいじゃないですか、うん、なんかサメみたいね。そうだからいいんですけど、他のなんか赤とか着られたらちょっと、あ、でもクレヨンしんちゃんが赤を着てるから。そうだよ。でもダメです、うん、でもこれはちょっとダメなんですけど、青じゃないと、うん、男の人は、うん、で、あとズボンは短くない方がいいです。短くない、はい、あれ、うん、僕短いです。なんかちゃんは、うん、ちょっとよろしくないファッションです。本当ですか？やっべ、アイちゃんにハマんねえ。ラブリー、うん、ラブリー NG 出ましたよ、うん、ラブリー NG っていうか、あのなんかね、全部きちんと聞いてると、はい、全部ツッコミしないといけない感じになるからなんだけど、なんかこの色のあまりない服とか、白衣ってことじゃないですか？あ、そういうこと？白衣がいいです。え、じゃあデートに白衣できたらどうする？うん、燃えます。ぶどう狩り行く？あー、やりにくいですけど、なんかぶどうの汁とかがなんかついちゃいますね、うん、そうだね、ぶどうの汁ついちゃうから大変だね。でもいいと思う。うん、ぶどう狩り、その格好で行くんだってさ、あんなちゃん。分かった、呆れてます？呆れてますか？呆れてるってか、もう結構前からだけど気が付いてませんでした？え、今気づきました。今気づいた？もう結構前からだよ。なんか前のゲストさんで月宮カレンちゃんが結構パンチ効いてたんですけど、うん、結構超えてきてますね。うん、てかね、パンチ強いのは、はい、本当にあの5回1回ぐらいでいいですよ。そうですね、はい、それではまだまだ質問があるのでいっちゃいましょう。自分の中の乙女なところを正直にお願いします。ないよね、はい、ありますよ。いや、アンナちゃん、俺もね、ないと思う。あります。ほら、これは、うん、本当に乙女なんですけど。何何、うん、すぐ嫉妬するんですよ。おお、かわいいですね。ちょっと、むかつきに。もうね、アンナがね、興味がね、薄れてるよ、もう。どうしよう、ね、呆れてきちゃって、うん、俺別に青の服着てないしさ、短パンだしさ。短パンだしね、うん、これから頑張って。メガネもかけてないし、ね、うん、これから頑張るってなんだよ。上から嫉妬するの？はい。何に対して嫉妬するのこれ？あの、うん、あ、まず、うん、女の子の友達にも嫉妬するんです。いる、そういう女の子。あの大親友の子が、うんうん、なんか無断で他の子と遊んでたりすると、遊ぶだろう、うん、えって思いません？うん、思わないよ。だって大親友2人きりのなんか仲なのに。それ本当にあった話？あ、今の、はい、現在？いや、いつもです。でも中学の頃はそんな感じでした。その友達が他の子と喋ってると、うん、なんでなんでってなります。愛にも入れてって、うん、なっちゃう。面倒くさいタイプだね。あとね、うん、そうですか。うん、じゃあさ、今は、まあ、基本的にオズのメンバーと一緒にいるじゃない。嫉妬したりするの？はい、します。いや、待って待って、ビクタ、アンナちゃんのキエーっていうの、急に空手が始まったのかと思った。知ってた。なんか、あやちょとすごい仲いいんですけど。仲いいね。だけど、なんかあやちは、うん、違う人とも喋るんですよ。いや、そりゃそうです。だそれでちょっと嫉妬します。かわいいね。嫉妬した時とかって、なんかあの相手に対してサイン出すの？出します。あやちとかには、ちょっとかまってかまってって、うん、かわいいな。あの、うん、すごいちょっかい出すんですけど、やめてって言われます。ひどい。結構あれなのね、温度差激しいです。そうなの、はい、あやちょちゃんのがなんかキャキャって感じかと思って、結構 クールな感じ。クールです。すごい落ち着いてて。確かに落ち着いてるかもしれない。はい、へえ、じゃあオズ内でも嫉妬があるんですね。ね、はい、いや、いろいろあるんだね。なんか眠くなってませんか？わかりました。せっかく、なってますよ、なってんのに途中で消えとかわけなかない言葉入るから、もうあの自分のテンション保てないんです。助けてください。ちょっとあんなだけじゃちょっと、いや、あなたに対しては僕はイエーって思ってますからね。なんでですか、やだ。はい、嫉妬するそうです。いや、それで来るな。クロちゃんにされたら嬉しいことと絶対嫌なことを教えてください。嫌なことだからね、これ。はい、
クロちゃんさんは、うん、多分、声が馬みたいだから、うん、馬みたいなんだね、俺ね、馬をやってほしい。うん、そうなんだ。はい、馬をやってくれたら多分、楽しいし、あ、そうか、馬の鳴き真似をしてほしいってことじゃない？あ、びっくりした。違います、違います。違うの？あの、大馬さん、うん、大馬さんね、うん、はい、になって愛理が上に乗るやつ。そうなんだ。あ、わかんないけどさ、わかんないわかんない、あの声が馬っぽいっていうので、それで俺の体も馬に見立てるっていうのはもう意味がわかんないんだけど。でも某メンバーが、うん、あのクロちゃん、某メンバーだった方がクロちゃんをサーフボードにして乗ってたことはありまして、うん、あったね、ありましたね、うん、あれはね、あれはね、痛かったですか？いや、あのね、ドキドキした。ドキドキ。じゃあラブリーの馬にもぜひ。ラブリーはね、ラブリーじゃちょっとね、ドキドキしないかな。なんでですか、ドキドキさせる。今でもラブリーじゃないし、あとちょっと待ってくださいよ的な感じのこと言った時に、うん、手がめっちゃなんか岩佐さんみたいな。なってないですよ。いや、なってる、めっちゃなってるの。さっきからの間に来てるなって思って。なって江戸さんではね、江戸さんではね、江戸晴美さんじゃなくて岩佐さん、岩佐さんみたいになってるよ。なってないですよ、うん、ほら、あ、分かるかもしれない。うん、分かるでしょ。芸人研究室なんですね。え、そうですか。そして、嫌なことは何ですか。嫌なことは、これはもちろん怖い話をしてほしくないです。うん、怖い話嫌いなの。いや、怖い話は好きなんですよ、うん、だけど、え、どういうこと。あの、クロちゃんさんが言うと、あの声がなんか馬みたいだから、うん、ああ、馬みたいだから怖くなくなっちゃう。はい、ああ、面白いですね。面白いですねっていうか、30分そこらでこの子のことわかんねえよ。はい、じゃあ怖い話はやめてあげて、馬になってあげてください。ヒヒーン、わー、かわいい。最後に自分の夢をお願いします。はい、ここはちょっと真面目に。いや、さっきまで真面目じゃなかった。真面目でしたよ。あの、うん、今アイドルが一番の夢で、うんうん、その神的存在にいる、うん、アリス10番さんに入ることが一番の夢です。嬉しいですね、これは。どの、だったらどの、今アリス10番いるじゃんか、はい、あの中のどのポジションに行きたいの。え、もちろんセンターです。おお、怖い、すごい目を見られてる。うん、嬉しいですね。あの、前回ゲストで来た川村奈々香ちゃんもセンターになりたいって言ってて、うん、言ってたね。はい、でも愛理ちゃんも思ってくれてんだね。はい、でも憧れはね、でも憧れは藤崎あさみさんです。はい、いただきました。違うじゃん、全然。そうなんですよ、大好きなんです、あさみさん。あさみさんが好きで入ったんだよね。はい、はい、だそうです。うん、すごいね、はっきりするね。なんかわかんないけど、建前とかそういうの使いこなせる。もしかして。はい、いや、はい、はい、でも、うん、結構本当に楽屋とかでなんかね、うん、胸触り合ったり結構仲良かったりするんですよ。そうなんですよ、あさみさんったら、うん、触ってくれるんですよ、生で。生で、生でやの。うん、本当ね、女子校のリアルところ。今のカットでお願いします。いや、多分使うわ。はい、ということで、はい、ちもえラブリーな鈴村愛理ちゃんがラブリーじゃないということが、え、わかりましたね。はい、わかりました、完全に。はい、じゃあ、愛理ちゃんいっぱい質問答えてくれてありがとうございました。はい、はい、ということで質問コーナー終わったんですけれども、はい、愛理ちゃん、どうだった？いっぱい質問あったけど、え、なんか自分がラブリーじゃないってことに初めて気づきました。初めてじゃないよ、ラブリー。学校の評判そうだったんでしょ。別にラブリーって言われたことないんでしょ。そうですけど、うん、でももうアイドルになったらもうラブリーな存在なんだと思ってたら、うん、いや違う、やっぱね、やっぱ元々あるものってそんな変わらないから。そう、バレちゃう、バレちゃう、バレちゃう、うん、ねえ、すごく楽しかったです、ね。うん、でもアンナも愛理ちゃんとあの喋ったりしてもここまで深く喋ったことなかったから、うん、ちょっと面白いことを知れてもっと仲良くなれる気がする。わーわー、あのわーやわーって言った時喜ぶねんけど、手であの押されてみて嬉しいわーみたいなのやめて。なんだ、本当にキスですよね、うん、なんか手めっちゃ動かす。ラブリーやめて、ちょっとさ、お笑い担当みたいになりなよ。そんな、でもリアクションが全部なんか、うん、あ、そ
そっち系なんですよ。オーバーリアクションですね、本当に。オーバーリアクションで、はい、はい、ということで、アリちゃん、アリスプロジェクトの楽曲で、はい、一番好きな楽曲を教えてください。はい、好きなのは、うん、アリス10番さんのシンデレラです。おー、嬉しい。ということで、じゃあそのシンデレラの曲紹介をお願いします。はい、はい、それでは聴いてください。アリス10番でシンデレラ。このラジオの宣伝をしてるんですけれども、はい、あの番組タイトルの、うん、クロちゃんと橘アンナの地下アイドル談義っていつもクロちゃんとの部分をやってくれてるの。そう、やってるんだよね。面白いです。ほら、言ってくれてる。なのにファンの人も反応があるの、そういう風に。いや、ファンの人は全く笑ってなくって。なんでそれそこのファンの人が笑ってないことに対してメンバーが笑ってるんです。いや、どういうこと。それも滑った空気読み取って笑ってるだけじゃん。だからまあ、うん、そのクロちゃんとってとこをうまく言いたいなと思って、はい、いや、別に秘密なんてないですよ。だってもともと声高くて、うん、で、高すぎて聞き取りにくくて、うん、だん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 低くなってきて、今の声に落ち着いてるから、うん、低くなってるね。低くなってますよ。だって男女とかと出会った時とかに比べると本当に聞き取りにくい高い声だったから。じゃあ団長に言われてるのは、この声がおっさんの声になっちゃったらリストラって言ってますね。リストラ、今のリストラって言ってます。じゃあ今下がってるから危ないですか。危ないですね。だから本当に高くしないといけない。高くしないとっていうか、地声ですからね。どうすればいいんですかね。わかんない。だからそれもならちょっと質問コーナーに送ってください。お願いします。いや、こんなコーナーだよ。じゃあ続いて僕行っていいですか。お願いします。はい、これですね。ラジオネーム、アインデシオさんからでお便りです。ありがとうございます。アンナさん、こんにちは。ご自身が所属しているユニット以外で歌ってみたい曲とかありますか。私はアリス10番以外ではハーケンのココロイドが好きです。はい、いい質問ですね。うん、どうですか。そう、アンナはですね、うん、でも本当にちょうどここに書いてあるハーケンちゃんのココロイドって曲めっちゃ可愛くて歌いたいなとは思いますね。すごいですね。気持ちが一緒なんですね。はい、スチームガールズの優しい風っていう、あのちょっとバラードではないですけど、ちょっとゆったりした曲があるんですけど、うん、すごい好きで歌いたいなと思ってます。うん、アイちゃんもね。はい、アイはあの、うん、チェリーブロッサムさんのアイウィッシュがあのすごいしっとりしてて好きなんですよ。めっちゃバラードですね。はい、バラード好きなの。はい、あのバラード好きで、あの、歌ったことはないんですけど。見たことない、歌っても、うん、でも多分、うん、
歌もうまいので、うん、ごめんなさい、嘘です。嘘なの？うまいかも。うまいよ。うまいですか？自信持ってよ。じゃあ自信を持って歌います。歌います。いや今歌う順番回ってきてないから、ここで歌わないでね。そう、勝手にね、うん、はい。あ、そうなんだ。いろいろやっぱ自分が歌ってる曲以外にもやっぱ好きなの多いんだね。多いです、はい、本当にアリスプロジェクト楽曲がすごい素晴らしいの ね、多いしね、いろいろあるしね。そうなんですよ、ね、はい。じゃあちょっとまたね、今度なんか違う人に聞いてみましょうね、これも。うん、お願いします、はい、じゃあ愛理ちゃん質問をね。はい、じゃあ、うんうん、ラジオネームタナピーさんからの、最近ハマっていることは何ですか？ハマってること、はい。最近ハマっていること、あ、愛理、うん、駄菓子屋さんにハマってます。駄菓子屋さん。駄菓子屋さん、おー、はい、あのラムネ、ちっちゃいラムネとかにシールがついてるんですよ。はいはい。そのシールをすごい集めて、今200枚ぐらいあります。すごいね。1日に箱で買うんですよ。箱買いするの？箱買いするか。それで集めてます。大人なんだわ。大人、まあ、子供のことする大人だね。なんだ、あの、意外に最近大人になって、うん、大人になったんだね、うん、カフェ、カフェじゃない、カフェ、コーヒー系の飲み物が飲めるようになったんですよ。おラテとか。あ、苦いの苦手だったんだ。ダメだったんですけど、ちょい苦ぐらいのラテ、甘いコーヒーみたいなのが飲めるようになって、カッコつけて毎日飲んでます。カッコつけてる。本当、いや、それ子供が大人になりたくてやってることと変わんないよ。本当に舐めるようになったんですよ。大人になりましたね、大人になりました。大人のクロちゃんはありますか？僕ですか？僕はあのジムのエアロバイクをこぎながら、あの 3DS のモンスターハンターやるのが好きですね。はい、モンハン、やっぱ時代はモンハンなのかね。はい、あれやってるとね、ほんとね、2時間でも3時間でもできるから、終わってみると足パンパンになって足だくになってて、あの 3DS のボタンが効きにくくなってるね、汗が。そんなに汗かいて。個性的な3人ですね。まとめ方。はい、はい、今回も質問たくさんありがとうございました。それでは楽曲紹介に行きたいと思います、はい、これから聴いていただくのはスチームガールズでセイリングデイ。変身？お兄ちゃん、リア充になろう。俺には嫁がいる。奥行きのある嫁も大事だよ。そんな簡単にできるなら苦労しねえよ。それが見てこれ、おしゃれなお店に行かなくてもお兄ちゃんの大好きなネットで専門スタイリストによるコーディネートを一式選んでそのままマネキン買い。おしゃれを諦めていたお兄ちゃんも一瞬にしてモテ男に変身できちゃうの。フィギュアオケ。うおー、何これ、似合ってる。そしてちょうど女子とのオフ会のお誘いが来た。いける、今の俺ならいけるぞ。よし、かっこいい男、ちょっと見直しちゃうじゃないの。
メンズファッションプラスで、あなたも脱オタクファッション。クロちゃんと立花アンナの機械ドルダンディ。この番組はモテ服でリア充を目指そうがテーマの男性服の通販サイトメンズファッションプラスの提供でお送りしました。はい、ということでもうあっという間にラストのお時間になってきました。はい、早かった。あっという間でした。ねえ、愛理ちゃん、はい、楽しんでくれましたか？はい、すごく楽しかったです。今日でね、ラブリーじゃないとこれいっぱい炸裂してバレちゃいましたけど、うん、はい、掘り下げるとね、こんな風になっていくんですね。なっちゃいますね。ちょっと愛理ちゃんファンの人はね、明日からどうなるか、はい、楽しみですわ。ラブリーだけはしてないでください。振り声なんちゃらって変わっちゃうかもしれない。いやだ。はい、じゃあ早速そんな愛理ちゃん、はい、お知らせの方をお願いします。はい、先日ファーストワンマンライブがあったんですけど、そこで400人のキャパを埋めたら、うん、オリジナル楽曲を追加してもらえるというのがあったんですけど、400はいかなかったんですけど、うん、なんとオリジナル曲が2曲ももらえるということで、はい、そのオリジナル曲は、うん、日付はまだ決まってないんですけど、うん、次のセカンドワンマンライブで発表しますので、うん、ぜひいろいろとチェックをよろしくお願いします。それは頑張りが認められたからってことだよね。そうなんですよ。あとちょっとだったんだよね、さらに、はい、もうあとちょっとってところで400いかなかったです。いや、その頑張りが認められてやるってことは、うん、またそのちょっと悔しい思いしたこともプラスになってもっと成長できるもんね。はい、ワンマンライブ、はい、頑張ります。はい、そして私たちアリス10番と妹ガールズスチームガールズのコラボユニット仮面女子はですね、12月27日に日本武道館のライブにもゲストで出演させていただくので、皆さんそちらの方チケットまだゲットしてない方はどうにかゲットして応援に来てください。お願いします。ね、もう今からずっと楽しみだもんね。もう楽しみですけど緊張も、もう本当ドキドキです。毎日見に行きたいです。行きたいですよ。あー、なんかね、ちび萌えっていう言葉いいよね。ちび萌え、ちび萌え、いやもうラブリーだね。なんかなぁ、愛ちゃんのこと聞いてるとノーラブリーとか言ってたけど、やっぱりいろいろ含めるとラブリーなんだね。武道狩りも行ったことないって言うしさ、俺が一緒に行ってで短パン着られたって言ったから、短パンも履かずに、服も無地が言ってたから、もう服も着ずに白衣着て眼鏡つけて、武道食べて最後に白衣をバッてやるよ。その僕見て好きになってください。なんで、なんか今だってなんですか、萌えポイント全部やってたよ。だっていいですよ、白衣バーってやっちゃダメでしょ。なんで、好きなんでしょ、だって白衣バー、白衣バーがどこまで言ってない、言ってないよね、言ってないですよ。ちょっと色エロちゃん出ました。エロちゃん、エロくないもん。いやいや、短パン着られてから白のやめたんだもん。どう、そしたら、うん、好きです。いや、嘘でしょ。ちょっと、待って、今の中止でーす。最後に擬音が入りすぎたね。はい、ということでエロちゃんが炸裂したところで、今回もね、ね、愛理ちゃんゲストですごい楽しいラジオやりました、はい、はい、そして今回も盛り上がったんですけれども、はい、まだまだ次回からも地下アイドル談義盛り上げていくので皆さん聞いてってね。ということで最後にアリス10番とスチームガールズのコラボ曲もうでお別れです。バイバーイ、バイバーイ、バイバーイ、はい、ノーラブリーでした。ありがとう。